どうも、競馬予想チャンネルのたけしです。今回は新潟記念の予想をしていきます。今年はなんといってもブラストワンピースが出るということで非常に盛り上がってますね。個人的にも非常に楽しみなんですが、実は今週別件で例の、YouTube スタジオ、六本木のスタジオをですね、貸して借りて、特別対談を実は撮ってきます。そちらの方は来週以降に動画アップしますので、そちらもよかったらぜひ楽しみに動画アップを待っていただけたらなと思います。では、まずはいつも通り新潟県の予想からいっていきましょう。では今回も人気枠番の傾向からデータを見ていきましょう。まず1点目、1から3番人気は不振な傾向。なんと過去10年この新潟記念では1番人気から3番人気の副賞がそれぞれ 30%、20%、20% ということで、非常に上位人気馬が信頼できない傾向です。ですのでちょっとブラストワンピースにとっては不吉なデータかなというところです。2点目が大穴狙いも OK なレース。過去10年の3着以内馬全部で30頭中なんと15頭が7番人気以下となっていて、2桁人気の馬も結構馬券圏内に来ています。ですので紐には穴狙いも OK だなという感じです。3点目が3枠から6枠の中枠有利な傾向。特に3枠は副賞率 42% と高いです。血統的なことを言うと母の父ノーザンダンサー系が相性がいいです。続いてローテその他のポイント。1点目が前走を 2000m 線を使ってきた馬。結局サマー2000シリーズを使ってきた馬ということになるんですけど、やっぱりこの辺りのレースを使ってきた馬が、成績的にはいいです。続いて負担重量55から57キロの馬に注目。この重量の、馬が比較的いい成績なんですけど、特に55キロの馬は副賞率 30% となっています。最後に前走で4番人気以内に支持されていた馬、該当馬が3年連続で勝利中ですので、前走のレースの単勝人気、このあたりは要チェックです。ということで以上を踏まえて今回の軸ですが、圧倒的人気ですけどブラストワンピースでいきたいと思います。ちょっとですね、さっき言った1番人気が不振な傾向というのと、3歳馬の優勝はもう30年以上ないということなので、非常にそこは不安ではあります。ただやはりキャリア参戦で臨んだ前走のダービーは直線でも進路を探しながらの競馬でした。それでいて最後は、しぶとく伸びてきて1着から 0.2 秒差でのフィニッシュということで、プラス10キロの馬体重を加味すれば十分評価できる内容だったと思います。今回は大型馬の休み明けということで不安視されている面はありますが、さすがにここでは能力上位だと思います。初の新潟ですが、東京で構想しているように左回りは得意ですし、展開不問で位置取りも自在、ここは信頼して軸に指名したいと思います。そしてここからは紐穴の馬たちですが、まず1頭目がエンジニアは、昇級初戦でちょっとオープンでの実績というのはないんですけど、条件戦時代にはグレーターロンドンですとか、湘南アンセム、グリゲールなど本当に、出世している馬たちといい勝負をしてきました。また金10走でなんと副賞率 80% というように非常に手堅い安定した競馬をしてくれる馬ですので、ここもその堅実な走りに期待して相手に買いたいと思います。また母の父もノーザンダンサー系ですので血統的にも1頭、この馬を抑えたいかなという感じです。そしてレアリスタ、なんといっても舞台設定が抜群で4002の 2000m、 5012の左回りということで、今回はベストの条件と言えます。6歳にしてまだ12戦しか走っていないという、キャリアの浅さもありますし、そこに休み明けでありますが成長力を期待して買いたいと思います。最後に湘南バッハ、金走不振でちょっとなかなか手出しづらい成績なんですけど、過去には G2 で3着があったり、
ジャパンカップで1着から 0.5 秒差の競馬をしていたりと実績はあります。どちらかというと右回りより左回りが得意ですし、新潟は副賞率 50% ということで、その中でも特に相性がいいです。今回はハンデも軽くなったので、ちょっとヒモラに期待したいと思います。ということで今回かなりヒモアナ攻めた買い目となっていますが、ちょっと軸はかなり圧倒的人気となるので、これぐらい攻めてみたいなと思います。そうですね、人気どころだと、まあ、5番人気想定なんですけど、やっぱりメートルダールが実績的にも左回り的にも狙いたいと思うので、休み明けと57キロが嫌われるようであれば、この辺りまで手を広げてもいいかなと思います。はい、ということで、以上が新潟記念の予想でした。なんといってもブラストワンピースがどんなレースをしてくれるのか、そして、ファンの方はどんな勝ち方をしてくれるかと期待していると思うんですが、まずは無事に走ってほしいなと思います。で、僕もですね、ちょっともしかしたらその例のさっきの YouTube スタジオでの撮影後、ウィンズに行って馬券を買おうかななんて思っているので、どっかの東京都内のウィンズでもしかしたら見かけることがあるかもしれません。あとはですね、先週から外れた何か罰ゲームって話をしてたんですが、そうですね、毎週何かをやっていこうかなと思ってちょっと思いついたのが、今週外したら来週からマジックを一つやるというのはどうでしょう。手始めにこのスプーンを使って来週はスプーン曲げをやってみたいと思います。まあ、まずは予想が当たって披露しなくていいことを祈ろうかななんて思ったりもしますが、いずれにしろ何か楽しいことをしていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。では本日も動画を最後までご覧いただいてありがとうございました。ではまた。